いびきは寝てる間の呼吸の乱れ。でも、その裏では自律神経も乱れています。自律神経のバランスが崩れると、気道が狭くなり、いびきが起こりやすくなるんです。そもそも5分以内に寝落ちするのは、失神・気絶しているようなもの。自律神経を整えると、いびきも自然と軽くなります。今すぐチェックしてみませんか？